ペア大国ロシア、オリンピックでは1964年のインスブルックからトリノまで12大会連続金メダルを続けています。今回は大ピンチの中、川口優子登場です。パートナーはアレクサンドル・スミルノフ。ショートプログラム4位から逆転の表彰台、メダルをかけての4分30秒。サイドバイサイドのトリプルトーループ、そのともに体勢を崩しましたね。もう一度トリプルトーループ、これはきれいに決まりました。ペア結成からまだ1年足らず、トリプルツイストリフト、イーグルからダブルアクセル。綺麗なポジションのリフトですね。リフト、ワンハンドのまま体勢を変えて、下ろし方にも工夫があります。スムーズですね。これも高いポイントになりますね。スロートリプルサルコー、フォアインサイドのデススパイラル、愛知県出身の25歳を支えるのはたくましき22歳。アクセル、ラッソーリフト、このワンハンド回転をするごとにレベルが上がっていきます。スロートリプルリーフ、とかこらえました。すごい膝ですね。スロースピンも合っています。ちょっと釣りましたね。
久しぶりに帰ってきた日本のリンクで、しかも世界選手権、これショートプログラム4位で迎えたフリー。そうですね、プレッシャーのかかる中で、はい、最初から非常にこう乗って、非常にこう川口選手の素晴らしい笑顔と、あと勢いのある スケーティングで見せてくれたと思います。コンビを組んで1年足らずの2人に世界はどんな評価を与えるんでしょうか。さあ得点が出ました。テクニカルエレメンツ 47.89、 プログラムコンポーネンツは 6.86 の振り付け、この部分が一番トップ。総合で 163.62 で現時点で8位です。この2日間まず振り返ってみていかがですか。なんか長かったような、あっという間に終わってしまった2日間だけど、ショートの結果には驚き、それなりのそのショートの結果なりの次のフリーに対して精神的にも技術的にもまだ未熟な面があったことが今回分かりました。